カナダからの手紙で一世を風靡した畑中陽子さん。デュエット相手の平尾正明さんとはかつて不倫が噂されました。その真相は一体どうだったのでしょうか。経歴とともに見ていきましょう。畑中陽子さんのプロフィール。本名、斉藤陽子。生年月日、1959年4月21日。出身地、東京都、八丈町。身長、154センチ。血液型、A 型。学歴、日本大学桜ヶ丘高校。所属事務所、ラフィーネプロモーション。経歴、生い立ち。八丈島で生まれた畑中陽子さんは、父親の仕事の関係で中学2年生の時に中目黒に引っ越します。その時、すぐ近くに住んでいたのが作曲家の平尾正明さんでした。幼い頃から歌手になりたかったという畑中さんは、近所に住んでいた平尾さんに歌手になりたいと相談すると、平尾さんは、麻布十番で歌謡教室をやっているからおいでよと声をかけてくれたそうです。こうして平尾さんが主催する平尾正明音楽学校に通い始めた畑中さんですが、たくさんのオーディションを受けるものの、なかなか受かりませんでした。デビューのきっかけは、平尾さんのデュエット曲の相手を教室の生徒の中から決めるオーディションが開催されたことでした。そのオーディションで畑中さんは平尾さんのデュエットの相手に選ばれました。1978年、19歳の時に平尾さんとのデュエット曲、カナダからの手紙をリリースし、歌手デビューを果たすと、同曲は大ヒットし、紅白歌合戦にも初出場しました。また、この曲がきっかけとなり、多くの日本人がカナダを旅行で訪れるようになり、カナダ政府から表彰されるほどだったといいます。この大ヒットを引っ提げて、1979年、ソロ歌手としてデビューしましたが、ソロ転向後は低迷しました。その後、映画、愛の白昼夢に出演し、女優に挑戦すると、日活で4作の映画に主演し、世間に衝撃を与えます。そして、主演した映画と同名の楽曲、後ろから前からの過激な歌詞が話題となり、大ヒットを記録しました。結婚して。畑中さんは1979年、20歳の時に音楽ディレクターと結婚しましたが、わずか8ヶ月で離婚してしまいます。その後の1991年、自身のマネージャーを担当していた男性と再婚。夫は8年来の戦友と呼べる存在だったそうです。畑中さんは事務所スタッフの結婚式の二次会に参加した時、一緒に参加していた夫にふと手を引かれた瞬間、これまで何とも思っていなかったのに、急に男性として意識するようになったといいます。結婚同年に長女を出産、2年後には長男を授かりました。子供の出産を機に家事と育児に専念するため、畑中さんは芸能活動を休止しました。当時、芸能界復帰は全く考えていなかったため、譜面もすべて捨てたそうですが、2011年に芸能活動を再開しました。2012年にはテレビ番組ガチ桜でニュース時事能力検定2級に合格できなければ太田プロダクションから解雇するというノルマが課せられました。そして残念ながら不合格に終わった畑中さんは宣言通り事務所から解雇されてしまったのです。しかしそれから数ヶ月後には再び太田プロに復帰し、その後現在の事務所に所属しています。2018年にはデビュー40周年を迎えるなど、現在も精力的に活躍しています。ダイエットで。畑中さんはこれまで8時間ダイエットと呼ばれる減量に挑戦しました。8時間ダイエットとは、例えば午前9時から午後5時までや午前11時から
午後7時までなど、1日のうち8時間以内に食事を食べきり、それ以外は食べ物を摂取しないというダイエット方法です。8時間内であれば、基本的に何を食べても大丈夫だと言われていますが、畑中さんは食事をとる前に野菜とスープを食べることでお腹を満たしていたといいます。そして、このダイエットを1ヶ月続け、3キロ痩せたそうです。畑中さんは、どか食いをしなければ時間内なら何度でもちょこちょこっと食べられるからストレスなく続けられます。食事制限をしてしまうと体に負荷がかかってダイエットしてもリバウンドの危険性がある。それにお肉を食べないとエネルギーがたまらない。私たち人間も動物だから加工品ではなくてお肉や果物など自然のものを体に取り入れることが大事だと思います。活力を損なわないダイエットをしてほしいと、無理なダイエットをしないように呼びかけました。娘の不登校で、長女のアンナさんは2019年にタレント活動を開始することを発表しました。バラエティ番組有吉反省会でテレビ初出演し、同番組で親子共演も果たしています。アンナさんは一時期モデルになりたいと考えていましたが、畑中さんから身長が低いから無理と言われて諦めたそうです。その後、2018年に畑中さんの40周年記念ライブを鑑賞している時に、母親の所属する事務所から声をかけられ、芸能界に入りました。アンナさんと畑中さんは、見た目はそっくりですが、趣味などは正反対だと言います。また、アンナさんは、中学の3年間はほとんど学校へ行かず、不登校でした。通わなかった理由は特になかったそうですが、当時芸能活動を休業中だった畑中さんは悩み続け、一緒にカウンセリングを受けます。その原因は、親の敷いたレールには乗りたくないという自我が、不登校という形だったそうで、カウンセラーからは、あなたが変わらなければ何も変わらない。娘さんには何も言わないことと言われました。畑中さんはアドバイス通り、畑中さんはアンナさんに何も言わないようにしましたが、それまでの経験から何も言わないことが一番きつかったようです。当時を振り返り、アンナさんは、あえて何も言わないでいるんだろうなって分かった。だから自然と勉強して自分から高校に行きたいと思うようになったと語りました。畑中さんは娘の将来について、娘にはアニメやゲームなどの二次元、美容、ジュエリーなど私は持っていないような興味の幅が広い。前に出ていろいろとトライしてほしいと後押ししており、私も私の道をやっていきたいので、娘とはある程度一緒に活動できたら、その後はしっかり自分で歩いていってほしいと話しています。大学を6年半かけて卒業したアンナさんですが、2019年からはジュエリーショップで働いていて、憧れていたジュエリーショップの仕事を朝から晩まで続けているうちに自信がついた。甘い世界ではないですが、今の仕事を続けながらタレント活動もやっていきたいと今後の目標を見つけ前向きに語っていました。平尾正明さんとの関係は、平尾さんとのデュエット曲カナダからの手紙でデビューした畑中さん。平尾さんが主催する教室に通う多くの生徒の中から選ばれたことから週刊誌には平尾さんと畑中さんが不倫関係にあったから贔屓されて選ばれたのではないかと噂されたこともありました。しかし実際には教室内のオーディションで審査員を務めたのはプロデューサーや作詞家などで、平尾さん自身は一切関与していなかったそうです。畑中さんにとって芸能界デビューのきっかけを与えてくれた平尾さんは恩人といえる存在で、そんな平尾さんが亡くなった時には、若さって怖くて、私はカナダからの手紙がヒットしたので当時は鼻が高くなってしまって、先生には随分と失礼なことをしたと思います。でも一度も叱られませんでしたと
感謝のコメントを寄せました。カナダからの手紙で知られている畑中陽子さん。娘さんが大好きすぎて行き過ぎた愛になってしまったのですね。娘さんとの関係も良好になり、良かったです。これから親子共演や歌を歌い続けていくことを期待しています。あなたはどう思いましたでしょうか？これからも素敵な歌声を届けてほしいと思った方は高評価をお願いします。また、この件に関してコメント欄で皆さんで一緒に話し合いましょう。チャンネル登録していただいたらニュースの裏側をいち早くお届けします。最後までご視聴いただきありがとうございました。